日本維新の会の鈴木宗男参議院議員は今月1日から5日にかけてロシアを訪問しました。で、このロシアを訪問した際に鈴木議員は、まあ、ロシアの政府高官などと交流し、まあ、意見交換をしたようなんですが、まあ、その中で北方領土問題だとか、まあ、日露関係に関するさまざまな問題について議論がなされたようです。で、この鈴木氏っていうのは、まあ、この5月にもロシアを訪問するようなことを検討しているっていうような報道があったと思うんですが、まあ、その際はその、まあ、所属している維新の人たちから、まあ、このロシアの訪問っていうのは、まあ、今ウクライナ侵略っていうものが、まあ、2022年、まあ、去年の2月頃から行われているわけですから、まあ、そうした中でそのロシアを訪問するっていうのはあまり、まあ、良くないっていうふうに、まあ、慎重に考えるように、まあ、維新の側からもそのいろいろ鈴木氏に対して、まあ、圧力というか、まあ、そういうようなことを言っていたようなので、そういうこともあって、まあ、5月にはその鈴木氏はロシアへの訪問っていうものを、まあ、断念していたんですが、まあ、今回は訪問したと。で、まあ、一応言っておきたいのは、このロシアに行くっていうことそれ自体が絶対にダメだっていうことは、まあ、私はそうは思いません。で、これに関しては立憲民主党の岡田克也幹事長も、まあ、この鈴木氏に関する問題について聞かれた際に言っていて、まあ、岡田氏は次のように言っているんですね。鈴木氏がロシアを訪問したことを正当化しているわけではないが、ロシア側と何もしなくていいのかというと、一般論としてはそうは言えない。私はプーチン大統領と岸田総理大臣が虚心坦懐に話すことも必要ではないかと思っている。例えばトルコのエルドアン大統領は双方と会っていろいろ調整していて、日本が何もできないでいる状況で本当にいいのかということは議論が分かれるところだ。で、これはまあ非常に最もな発言だと思っていて、まあ、当然そのロシアがウクライナに対してやっているその侵略っていうのはもう明確な国際法違反で、まあ、国連憲章を踏みにじる、まあ、暴挙であり、もう絶対に許せないんですが、まあ、とはいえそのロシアと全く何の対話もしないっていうのも、まあ、違うと思っていて、まあ、やはりその一定の糸口をその完全にそのロシアとのつながりを切るっていうのは、まあ、その悪手だと思いますので、まあ、やはり当然そのロシアはウクライナへの侵略っていうものを今すぐにやめて、まあ、今すぐに撤退しろっていう、そういう要求を、まあ、ロシアに対してその直接会って突きつけるっていうことは、まあ、そういう一線を守らなければならないとは思いますが、やはりまあそうしたことを伝えるのであれば、まあ、ロシアに行くっていうのもいいとは思います。まあ、あと、まあ、ロシアに限らずその北朝鮮だとか中国に関してもそうですが、まあ、そうしたまあ、必ずしも友好的ではないっていう国とどう接するかっていうところにこそ、やはり外交っていうものが重要になってくると思いますので、まあ、やはりそうした外交の重要性っていうのは絶対に軽視してはいけないと思います。まあ、当然そのロシアに関してはまあ、対話するっていうことじゃなくて、ウクライナの人たちが今そのロシアによって侵略を受けて、それに対して防衛しているっていう状態ですから、まあ、そうした意味では軍事人道 両方の面で、まあ、ウクライナに対して強固な支援っていうことはやるっていうことは絶対に必要だと思いますが、まあ、そうしたことと、まあ、ロシアにいろいろ言って両立いろいろ言って外交的な努力をするっていうのは、まあ、両立することだと思います。で、ただその鈴木宗男氏はもう全くそういうウクライナに対して侵略をやめろっていうことを言いにロシアに行ったのでは全くなくて、そのロシアのまあ、プロパガンダをもう ほぼ丸呑みしているようなそういう考えの人間ですから、ウクライナ情勢に関しては、まあ、ウクライナ情勢に関してはっていうか、まあ、ロシアをめぐる問題に関してもうかなりまあ、ロシア寄りの立場を常に取っているっていうのが、まあ、鈴木宗男氏だと思っていて、まあ、この今回ウクライナに行った際にも、まあ、スプートニクというロシアの報道のメディアがあるんですが、まあ、そこに対して寄せたメッセージで次のようなことを鈴木氏は言っているんですね。ロシアの勝利、ロシアがウクライナに対して屈することがなく、ここは何の懸念もなく 100% 確信を持って、私はロシアの未来、ロシアの明日を私は信じており理解をしている。で、こういうふうに言ったわけなんですが、まあ、これがいろいろ、まあ、当然問題視されているんですが、まあ、これに関してその日本に今ロシアから鈴木氏は帰国したわけなんですが、まあ、この発言に関して次のように弁明しているんですね。映像は切り取りをして作られている。私は停戦すべきだと言ってきており、ロシアに勝ってほしいと言ったなら問題だが、私の認識としてどう考えてもウクライナは勝てないということだということなんですが、いや、これ先ほど の言ったこととこの弁明っていうのを合わせて読むと、もう非常に無理がある弁明であるっていうことが、まあ、明らかだと思うんですが、まあ、その概要欄にスプートニクのリンクも貼っておきますけど、その切り取りって言ってますけど、このロシアの勝利っていうところから理解をしているっていう最後までどこもカットとかされてないですからね。全部一つ流れで鈴木氏が言っていることですから、まあ、切り取りでは全くないというのと、あと、まあ、客観的に認識としてロシアが勝っちゃうよねっていう、まあ、そういう認識を示したっていうような、まあ、そういうようなことを鈴木氏は言っていると思うんですが、いや、勝たせちゃいけないでしょっていう話なんです、ロシアに。
ロシア軍っていうのはこのウクライナの人たちに対してその、虐殺ですとか、あと女性に対するその性的な暴力ですとか、そういう非常にもう世の中で最も卑劣な行為っていうものをそのロシア軍っていうのはウクライナの人たちに対してやっているわけです。ロシアっていうのはその自国民に対しても非常に人権っていう観点から問題のある対応をしているっていうか、その LGBT とか女性とか、そうした人たちの、特にそうした人たちの権利っていうのはロシアでは全く守られていないわけで、そうした国にその侵略されたくない。ってウクライナの人たちが思うのは当然ですから、そうした侵略でロシアが勝つっていうことは、全力を持ってその世界の人たちが阻止、あの一致団結して阻止しなきゃいけないことなんだと思うんですが、そのなんかのんきにその勝っちゃうよねみたいな認識を示しただけとか言えるような、この鈴木氏の感性っていうのは全く理解できないですし、さらに現状認識として、ウクライナが勝利するっていうのは全く可能なことですよね。そのプーチンは最初には、なんかウクライナはもう数日で、侵略できるんじゃないかっていうふうに思っていたとか、そういうふうに、報道されているっていうのもありますが、現実はそうなっていないわけで、いまだにそのロシアっていうのはウクライナを侵略しきれてないわけですよね。今、反転攻勢をウクライナがやっているっていうのもありますし、やはりその国際的にそのアメリカですとかイギリスですとか、そうした多くの国がウクライナに対して軍事的な支援を行っていますし、日本もその軍事的な支援っていうのはやっていないですし、日本はそういう軍事的な支援はやらないでいいと思いますし、やるべきではないと思うんですが、人道的な支援っていう観点からも、やはり日本っていうのもウクライナに対してはいろいろ支援してきていますし、そうした意味ではね、岸田さんも、ウクライナ情勢に限ってはですけど、ウクライナをきちんと支持しているっていう、最低限のことをやっていることに関してもいいと思うんですが、要はその国際社会が一致団結してウクライナを支持するっていう立場を取って、いろいろ支援を実際にしてきたわけですから、そうしたことによってそのロシアに対してウクライナの人たちが防衛できているっていう点はあって、そうしたことを続けることによって、やはりロシアを打倒して、そのウクライナからロシア軍を追い出して、ウクライナが勝利を収めるってことは今も大いに可能なことだとは思いますので、そういう意味でもその鈴木氏のこの、仮にその認識を示しただけっていうその無理のある言い分を信じたとしても、不適切というか的外れであるっていうふうに思います。で、あとこの、鈴木氏はその停戦を求めているだけっていうふうにも言ってるんですが、その停戦っていうのは、これはその一部の左派の人たちにも言えると思うんですが、この停戦ってそれがいいことであるこのようにそのなんか言っていますけど、停戦って言ってもそのロシア軍が全面撤退した上での戦争が終結、それは停戦っていうかその完全に戦争が終結するっていうようにも言えると思うんですが、そういう形ならまだいいと思うんですが、その現在そのロシア軍が、ウクライナのその侵略した地域をそのロシア軍が占領したままでこの戦争が終わるっていうのは、その地域が要はその当面はロシアが占領するってことを是認するってことですからね。先ほど言ったように、その、ウクライナの、ロシア軍っていうのは非常にその差別的で残虐なことをウクライナの人々に対してやっているわけで、そうした残虐な被害に遭うっていう、そのウクライナの占領された地域にいる人たちが遭うってことを、その停戦っていうことは、それを、そうした状況を招きかねないわけですから、それは良くないと思いますし、やはりそのウクライナの人たちがいまだにその各種世論調査とかを見ても、そのロシアに対してその全面的な撤退が実現されるまでこの自衛戦争を続けるっていうような、そういう声がウクライナでも多数派ですから、そうである以上、そのやはり国際社会はウクライナの人たちの戦いっていうものを支持して、やはりこのできるだけ多くのそのウクライナの人たちをこのロシア軍の、その占領から解放するっていうことが、やはり必要になってくると思いますし、私はそれを支援したいと思います。さらにこの鈴木氏の今回の訪問に関しては、この所属する維新に対しても事前に届け出ずに訪問したんですね。で、これは維新のその党内のルールに違反しているらしいんですが、鈴木氏はこの手続きミスっていうふうに説明しているんですが、それもどうなんだかっていうような感じなんですが、あとそれに加えて、このウクライナへのロシアの侵略を、半ば支持するような発言っていうのもあって、こうしたものに関して維新っていうのは今月6日に処分を協議しました。今月10日にもこの鈴木氏に関する処分っていうのは決定するようなんですが、維新っていうのを私は全く支持していないですが、さすがにそのロシアのウクライナ侵略に関しては、反対の立場を取っていますし、それはどこの政党も、大体、賛成党はちょっと微妙かもわかりませんけど、そうだと思うんですが、やはり遅く日にした感はあるんですが、維新もこの鈴木氏の暴言に関しては、厳しく対応してほしいなというふうに思います。大阪府知事でもあり、維新の共同代表でもある吉村博文氏は、このことに関して次のように発言しています。手続きなく了承を得ることなく行かれて、現地でそういう発言をされているので厳しい処分をすべきだ。党紀委員会では除名相当という結論が出た。今後、本部としての手続きがあるので、
それを踏まえて最終の決定になると思う。党としての最終決定の手続きは数日かかると思う。ということですので、まあ、厳しく、まあ、除名も含めて、きちんと処分してほしいなというふうに思います。で、さらに、まあ、この鈴木氏っていうのは、まあ、かなりロシア寄りのことを、まあ、ウクライナ侵略に限らずですけど、いろいろ言ってきたわけですが、まあ、そういう、その、なんと言いますか、その、ウクライナ侵略とかに関しても、まあ、ロシア寄りの態度を取ってきている、人は、まあ、鈴木氏に限らないことで、まあ、先ほど少し言いましたけど、参政党はもう、このかなりもう陰謀論どっぷりの政党で、まあ、このウクライナに関してもなんか反米陰謀論どっぷりのことを言っていて、まあ、ロシアを半ば擁護するようなことを、まあ、党として言っていますから、まあ、そこは論外だと思うんですが、まあ、れいわ新選組もね、ウクライナの、まあ、ロシア非難決議に関して棄権したりしていて、まあ、れいわに関してはさすがにそのロシアを支持しているっていうわけではなくて、まあ、反米陰謀論っていうのがちょっと あると思うんですが、NATO がとか言ってるので、まあ、れいわもちょっとまあ微妙だなって思いますし、ウクライナ支持の立場をできれば取っていただきたいなというふうに思うんですが、まあ、さらにひどいのが、その立憲民主党の原口勝弘氏ですね。まあ、この人に関しては、そのなんかウクライナが、ナチスであるみたいなことを言って、まあ、それで岡田幹事長に注意されたり、まあ、あと以前参政党とも、まあ、少しちょっと話はずれますけど、参政党と凱旋やったりして、まあ、それに関しても処分っていうか注意されたりしていたので、まあ、立憲民主党もさすがにそろそろきちんともうちょっと厳しい対応を取った方がいいんじゃないのかなというふうに思いますし、あと、ま、自民党の西田昌司氏ですね。まあ、自民党っていうのはもう私は全く何も期待してないですし、杉田水脈みたいな差別主義者も、何も処分を受けずにいるわけですから、自民党の西田氏も、まあ、このロシアの侵略に関して、そのロシアを半ば擁護することを言っていて、まあ、このに関しても非常に問題があると思います。まあ、ですので、その、まあ、党派を問わずですね、なんか、少し、まあ、かなり少数派ではあると思うんですけど、ウクライナ侵略に関してなんかおかしなことを言って、ロシアを半ば擁護するようなことを言うっていう人は、まあ、党派を問わずいると思うんですが、やはり、この、今こそ、まあ、今最近ですね、まあ、ウクライナ侵略っていうのは去年の2月に起こったことですし、まあ、最近その日本のメディアとか、まあ、日本のその SNS 等でも、あまりこのウクライナっていうものに関して注目が、まあ、下がってきているっていうのはあると思うんですが、まあ、今もそのウクライナの人たちは、ロシア軍の卑劣な侵略行為に対して、まあ、抵抗して、自衛戦争っていうものを現在進行形で戦っているわけですから、やはりその事実っていうのは常に忘れないでいたいと思いますし、まあ、やはりこの SNS とかメディアとか、まあ、そうしたところでもウクライナの自衛戦争を支持してロシアに対して全面的なウクライナからの撤退を求める声っていうことを、まあ、強く上げていくっていうものは、まあ、やはり今も極めて重要なことだと思いますので、まあ、私もこうした YouTube チャンネル等も含めて今後もそうしたことをやっていきたいなというふうに思っています。この動画は以上となります。高評価、チャンネル登録もしていただけるとありがたいです。ご視聴ありがとうございました。